皆さんこんにちは。2024年パリ五輪で日本代表の永山竜樹選手を制し金メダルを獲得したフランシスコ・ガリゴス選手、日本代表の永山竜樹選手とスペインのフランシスコ・ガリゴス選手の準々決勝戦で起きた不可解な判定が世界中で大きな話題となっています。この判定は誤審であったとされ、その審判とガリゴス選手は熱愛の噂があります。そこで今回はガリゴス選手と審判エリザベス・ゴンザレス氏の関係についてご紹介します。まずは簡単にガリゴス選手とエリザベス・ゴンザレス氏についてご紹介します。ガリゴス選手は1994年12月9日生まれの29歳、スペインのマドリード州モストレス出身で、身長160センチの60キロ級の選手です。柔道との出会いは幼い頃からで、ジュニア時代から目覚ましい活躍を見せていました。2013年にはヨーロッパジュニア柔道選手権で3位に入賞し、翌2014年には同大会で優勝、さらに同年の世界ジュニア柔道選手権でも金メダルを獲得しています。成人になってからも技術は向上し、2016年のリオデジャネイロオリンピックに出場。初戦こそドイツのトビアス・エングルマイヤー選手に敗れましたが、同年のグランドスラムアブダビでは優勝を果たし、その名を知らしめました。2017年から2021年にかけてはヨーロッパ柔道選手権で3位に入賞し、ワールドマスターズでは日本の永山竜樹選手に敗れて準優勝。2021年にはヨーロッパ選手権で見事優勝を飾り、2022年にはヨーロッパ選手権で連覇を達成。そして2023年の世界選手権では、先ほど触れた高藤直寿選手との試合で大逆転勝利を収め、決勝でディルショドベクバラトフ選手を打ち破り金メダルを獲得しました。2024年のヨーロッパ選手権でもアゼルバイジャンの選手を破り再び頂点に立ちました。そして今回のパリオリンピックでは永山選手との問題の試合を終えて、準決勝でカザフスタンの選手に敗れるも、3位決定戦でジョージアの選手を破り銅メダルを獲得しています。ガリゴス選手は柔道家としての実績だけでなく、プライベートでも注目を集めています。ガリゴス選手は同じくスペインの柔道選手であるアナ・ペレス・ボクス選手と結婚しているのです。アナ・ペレス・ボクス選手も2021年の世界選手権で銀メダルを獲得するなど、実力のある選手として知られています。2人は柔道を通じて出会い、1歳差のカップルとして知られ、ガリゴス選手のインスタグラムには2人の仲睦まじい様子が投稿されており、柔道家夫婦として注目を集めているのです。次に審判エリザベス・ゴンザレス氏についてご紹介します。ゴンザレス氏は1987年4月21日生まれの37歳、メキシコ出身の国際柔道連盟 IJF の審判です。高校時代に柔道を始めたものの、選手としての実績はなく、18歳から審判の道に進みました。これまで18年の審判歴があり、2021年のグランドスラムバグ大会から国際大会デビューを飾りました。今回のパリオリンピックの柔道競技は16人の審判で運営されていますが、37歳のゴンザレス氏が最年少、メキシコ人としては初めての柔道の五輪審判として抜擢され、地元メディアでも大きく取り上げられ、ゴンザレス氏は審判として五輪出場は目標の一つだった、選手は全てをかけている、可能な限り公正でいなければならず、それは大きな責任だと語っています。しかし今回の判定をめぐる騒動で、その言葉の重みが問われることになってしまいました。永山竜樹選手とガリゴス選手の試合はゴンザレス審判の判断をめぐって多くの疑問が投げかけられ、柔道界に大きな衝撃を与えました。7月27日に行われた柔道男子60キロ級準々決勝、永山竜樹選手はスペインのフランシスコ・ガリゴス選手と対戦しました。試合終盤残り1分を切ったところで、ガリゴス選手が永山選手に寝技を仕掛け、片手締めの体勢に持ち込みました。永山選手は必死に耐えていましたが、ここで女性審判のエリザベス・ゴンザレス氏が待てを宣告します。通常であればこの待ての声で両選手が技を中止するはずでした。しかしガリゴス選手は待ての声が聞こえなかったと主張し、そのまま締め技を続行。
永山選手は待ての声を聞いて力を抜いてしまったところを締められ意識を失ってしまいました。ゴンザレス氏は永山選手が落ちたとしてガリゴス選手の一本勝ちを宣告しました。これに対し日本側は猛抗議。本来であれば待ての後の行為は無効のはずです。しかしゴンザレス氏は判定を覆すことはありませんでした。永山選手の映像確認の要求も受け入れられず監督やコーチらの抗議も聞き入れられませんでした。この判定により金メダル候補と期待されていた永山選手は準々決勝で敗退。日本柔道界に大きなショックを与えることとなりました。この不可解な判定は日本国内だけでなく世界中の柔道ファンやメディアからも大きな注目を集めることになりました。特に審判を務めたゴンザレス氏に対する批判が集中しています。ゴンザレス氏は柔道の国際審判としては比較的若手で今回のパリオリンピックが初めての五輪審判でした。そんなゴンザレス氏には過去にも誤審疑惑があったことが明らかになっています。昨年5月にドーハで行われた世界選手権の同じく柔道60キロ級で日本の高藤直寿選手とガリゴス選手の準決勝を担当した際にも不可解な判定を下していたのです。この試合では高藤選手が序盤に技ありを奪ってリードしていましたが追いつかれて延長戦に突入。そこでガリゴス選手が高藤選手のサウスポーを関節技で決めたまま大腰でひっくり返し頭から落としたのです。この技は大怪我につながる可能性があり禁止されているため本来ならガリゴス選手の反則を取るべき場面だったにもかかわらずゴンザレス氏はガリゴス選手の一本を認めてしまいました。禁止技を行ったガリゴス選手を失格にせず勝利の判定を行ったためこの時も一部のメディアが疑惑の誤審問題として取り上げていましたが結果的にガリゴス選手が決勝に進出し自身初の世界王者となりました。偶然にも審判ゴンザレス氏、日本人選手、ガリゴス選手という3つの要素が重なっていたことが今回の誤審問題への疑惑の声をさらに強めることになりました。こうした過去の経緯もあり今回のパリオリンピックでの判定に対して誤審を認めて謝罪せよ、早く審判から追放されることを願ってるよ、五輪で審判をする能力がない、資格取り消してといった声やいくらで買収されたのかという根拠のない誹謗中傷まで見られます。中には待ての時点で永山選手が落ちていたと判断するならぼーっと眺めていたことに矛盾が発生します、生死に関わるミスですという鋭い指摘もありました。またスペイン語では彼女の判断ミスは深刻だ、一つ間違えば永山は死んでいたかもしれない、能力の足りなさを反省しすぐにパリを離れ審判を辞任してくださいという書き込みも見られました。そんな中ガリゴス選手とゴンザレス氏は交際中でゴンザレス氏がガリゴス選手を勝たせたという噂が浮上しました。2度もガリゴス選手を勝たせてしまったことからそういった噂が出てしまったのでしょう。ガリゴス選手とゴンザレス氏が恋愛関係ならガリゴス選手には奥さんもいることからゴンザレス氏と不倫しているということになります。選手村で2人を見かけたという話もあるようです。いかがでしたか。永山竜樹選手とフランシスコ・ガリゴス選手の試合の誤審により女性審判のゴンザレス氏とガリゴス選手は交際しているという噂が浮上しました。2人が恋愛関係なら意図的に誤審をしたとも受け取れます。パリ五輪の柔道で不可解な審判の判定が続いているため今後は誤審が起こらないことを祈りたいです。最後までご視聴していただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。